今世の中では IoT はもちろんそうなんですけれども、あのブレインマシンインターフェースがだいぶ今こう流行り出してるので、まさに先生先取ってました。そうですね、そういう意味では、はい、よろしくお願いします。では先生、どうしてこういった研究を始められたのか、よかったらきっかけを聞かせいただけますでしょうか。実はもともと私どものところでは、まあ、私自身が脳のに興味がありまして、その脳の研究をずっとしてました。でその中で、まあ、例えば脳の神経細胞から情報を得るときに、あの電極を使うんですけれども、その電極っていうのは大半がですね、金属系なんですね。例えば銀塩化銀ですとか、あるいはタングステン電極ですとか、まあ、そういう金属を使うことがほとんどだったんですね。で、あの、まあ、その他にも例えば培養細胞みたいな細胞系でも、あの金属を使うわざるを得ない、例えば ITO みたいなですね、あの透明の電極を使って測るってこともやってたし、フィルム状の電極もやってたんですけれども、まあ、全てその中で問題になるのが生体適合性という話なんですね。で生体適合性どういうことかっていうと、金属そのものっていうのはやっぱり異物なので、その細胞自身あるいは脳の組織そのものもですね、影響を受けてダメージを食らうということがあります。でどうしてもそのダメージを軽減させないと正常な測定なり、あの、まあ、治療も含めてできないので、まあ、そういう面で他それに代わるものがないかなって探してたところ、あの、まあ、生体材料に近い、まあ、例えばシルクですとか和紙とかっていうのがあったわけですね。でところがそういうものっていうのは電気を通さないんですよね。で電気を通さない中でどうやって電極にしていくかっていうと、まあ、電気を通すようにするしかないということで、その電気をどうやって通すようにできるかっていうのをずっと研究してたんです。で、まあ、その時に、あの、まあ、たまたま、あの先ほどの透明電極 ITO の透明電極を使ってた時に、あの電気抵抗をですね、軽減させる目的で使っていた導電性高分子っていうのがあったんですね。それは今使っている P ドットっていうものになっているベースの透明電極、あの、ごめんなさい、高分子なんですけれども、その高分子をその電極につけることでインピーダンスを下げることができて、なおかつ生体適合性も非常に良かったので、まあ、そういうものをですね、シルクなり、あの繊維のものにですね、応用できないかということをずっと研究してました。で、まあ、そしてうまくですね、その導電性高分子が、あの繊維状のものに、まあ、重合させるんですけれども、重合させることで電気を流すということができるように、まあ、なってきたわけです。でそうすると、まあ、先ほど言いましたように脳の機能ですとか神経の機能っていうのが測れるようになったなと思ったわけですね。まあ、ところが、まあ、実際にそれを使ってみると確かに優れているものなんですけれども、まあ、脳の研究とか神経の研究っていうのはやっぱり医学系の研究なので、我々にとってはちょっと敷居が高い部分があって、まあ、動物等でやってる分にはいいんですけど、人間対人間になると途端にできなくなるので、まあ、ヘルスケアの方で生きていけて、まあ、そういう研究を生かせないかなというのがありまして、で、まあ、例えばそういう電極であれば皮膚に接触させることで心電とか筋電とか、あるいはその、まあ、脳波ですとかね、そういうものを測れるということが分かってましたので、そういうところに応用してきたわけですね。でそれで初期の頃は、まあ、体に触れることでそういう電気的な特性を取るということをやってたんですけれども、まあ、それでもやはり限界があって、どうしてもあの電極を貼らなきゃいけないとか、あのつけなければ身につけなければいけないということで制限があったので、まあ、それをする必要がないような、まあ、あえてそこに気にしなくてもいいようなものができないかなということで今回の研究につながってるんですけれども、まあ、それは何かっていうと、肌に直接触れることなくですね、あのそういう体の状態っていうのを測ることができないかということで、あの伸縮性の電極を使うことで、まあ、肌に触れずに体の例えば荷重ですとか歪みですとか両方測ることができるようになったというのがきっかけです。
ありがとうございます。大体何年くらい前にその導電性の高分子開発されたんですか？それ自身はもう12、3年になると思うんですけれども、今言ったような伸縮性のものっていうのはまだ 5、6年しか経ってないですね。もともとはなので測定の方から入られて素材も作ってしまったという今にいたんですか？そうですね、まあ、必要があったのでどうしても作りたかったというか、まあ、作らざるを得なかったっていうのが、結果としてありますね。はい、そしたらちょっと後でまた順番前後しちゃうかもしれないんですけど、そうなると今世の中では IoT はもちろんそうなんですけれども、ブレインマシンインターフェースがだいぶ今こう流行りだしてるので、まさに先生先取ってました。そうですね、そういう意味では、はい、そういうに生かせるといいなとは思ってますけれど、はい、そういったことも今後はなんか延長線上にはあったりするんですか？そうですね、もともと例えばその脳の研究をやってた延長線上にあったことが、例えば障害を受けた方が機能は生きているんだけれども実際に使えないという、例えばそうですね、脳梗塞をするとその脳梗塞部位に対応する部位っていうのが組織は健全なんですけど、例えば機能は衰えてしまってるっていうことに対する支援にならないかなというのはもともと考えてたことなんですね。まあ、ですけどやはりその医療っていうところ、うん、人ということと対象が人であるっていうことで、ちょっとその部分っていうのは敷居がなかなか高いので、私たちだけではなくて、まあ、お医者さん含めた医療関係者の方と一緒にやらなきゃいけない部分があって、まあ、なかなかクリアしなきゃいけない問題があるので、まあ、まずはその必要性が低いヘルスケアの方でやっていこうっていうことになったわけですね。ですけどやはりできればやっぱりそういう方向に持っていければありがたい。ではですね、イノベーションのその際にはですね、先生椅子を用いた体の歪みの測定の研究をなされておりました。でその後今日ベッドのような適用例拝見させていただいたんですけれども、どういった経緯で取り組んでいらっしゃるのか教えていただけたら。わ、はい、かりました。椅子で分かってきたことが、まあ、骨盤の状態というのが結構皆さん歪んでるっていうことが分かってきたわけですけど、でそれを直していくっていう方向に、直すっていう言い方変ですね、修正していくっていう方向にももちろん今動いてるんですけれども、まあ、それのためには今測定をしてフィードバックをかけて、治った状態がどうなっているのか、修正されてきた状態がどう変わっているのかってことを知る必要があるわけですね。でただ実際に座ってる時間っていうのは1日の生活の中でどのくらいあるかっていうふうに考えると、まあ、もちろんオフィスで仕事してる時間もそうですし、家に帰ってソファーに座るとかってことは、あるいはダイニングでご飯食べてる時とかっていうのはあるんですけれども、だいたいトータルでも8時間行くか行かないかだと思うんですよね。でそうやると結局1日24時間の中で8時間というのは3分の1ですので、残りの3分の2の間にそういう姿勢に影響を与えている部分っていうのはあるだろうというふうに考えたわけです。でそうするとじゃあ残りの3分の2に相当するものは何かっていうと、まあ、寝てる時間であり立って歩いてる時間ってことになるわけですね。でそうすると、まあ、移動している時間ですねになるわけですので、まあ、じゃあ寝てる時間をどのくらいで考えればいいかというと、まあ、大体8時間ぐらいで考えて、さらに立って移動している時間を考えると、まあ、8時間ぐらいですので、まあ、大体3分の1ずつぐらいに分かれるということで、まあ、椅子だけじゃなくてその3分の2に相当する寝てる時間とか、あるいは立って動いている時間においけるその姿勢に与える影響っていうのを調べていかなきゃいけないんじゃないかなと思っておりました。 で寝てる時間に影響を与えるのは何かっていうと、やはり、まあ、ベッドに横に、まあ、ベッドなり布団に横になっている寝姿が影響を与えてるんじゃないかなと。そうするとその寝てる状態っていうのを知らないと、まあ、単に座ってる状態だけ見て把握して修正しようとしても無理なんじゃないかなということで、まあ、ベッド今回ご紹介したようなベッドでそういう姿勢っていうのが重要になってくるんじゃないかなということを考えてました。で一方でそのベッドの場合は健常者だけではなくてその、まあ、介護をされてる方から見た時に、まあ、褥瘡に陥りやすい同じ姿勢をどのくらいとっているのかとかですね、そういう情報も知りたいですし、
あるいはその徘徊をしてしまうようなケースの場合には、まあ、寝ているのかちゃんとベッドにいるのかどうかっていうところも把握するということもありまして、まあ、今回その開発しているそのベッドの姿勢状態っていうのが、まあ、単に姿勢だけじゃなくてそういるいないあるいはどのくらいその姿勢を保っているのかってことがリアルタイムに分かってなおかつ記録できているといいなというので開発してきたわけです。で、まあ、靴も同じようにですね、先ほどの椅子の状態から骨盤の状態がある程度予想できるんですけれども、その予想できた骨盤の状態から想像される骨の動きから見た時に歩くっていう動作がまっすぐ歩くことがどうしてできるんだろうっていうふうに考えるわけですよね。曲がってるにもかかわらず、でしかも傾いているだけだとすると単に傾いているとですね、足の長さ違ってるわけですよね。でそれでも普通に我々は歩けるってことはやはりどちらかにかなり負担がかかっているってことになるので、まあ実際にその足にかかっている負担っていうのをどうやって評価できるのかって考えていくと、まあ膝をなかなか測定するのは難しいので靴っていうのがいいんじゃないかなということで、まあ、今回靴も測定していると。でこれらに共通してですね、言えることっていうのが全てにわたって同じ繊維電極と同じプロトコルで測定しているというところが非常に重要なところで、そのプロトコルが同じだっていうことと測定しているデータそのものっていうのが相関性を評価の基準が同じなので、その全く同じ基準に立って評価することができるってことが重要なんですね。もうこれをもしそれぞれ別のセンサーでやると、そのセンサーの特性とかそのセンサーで何が分かるのかってことから、単純にそのデータをお互いに比較することができないんですけども、まあ、このシステムの場合はプラットフォームが全く一緒なので、まあ、それができるってことが一番有利な点だというふうに思っています。例えば先生はやっぱこういった研究されているのとバランスいい生活をされているのかなと思うんですけれども上向いて寝ているとか肩を向いて寝ているとかどんなバランス？いやいやいや、健康だったらもっと痩せてると思うんですけどね。革新的なイノベーターの情報を見たい方はぜひチャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。